こちらアメリカのサンタアニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。おっとレガシータッグ出遅れてしまいました。さあ先手を奪うのはどの馬か。チェリー K ポイント前に行きそうです。ビクトリーウェル、それに続いています。さらにはマッハソロン、12番ダンスパートナー、その後ろ。それでは先頭からビクトリーウェル先手を取りました。マッハソロン、そのうちに続いています。その隣にチェリー K ポイント、その外からスピードウィングス、黄色の帽子マルターズウィッシュ、その後ろマスターノベル、そのうちに続いています。並んで5番レガシータッグ。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。前に戻りましょう。先手を取ったのはビクトリーウェル、すぐ後ろにマッハソロン、スピードウィングス、それに続きます。青の帽子レガシータップ、その後ろすぐ隣にスパイスピーチ、その横にマルターズウィッシュ、マスターノベル、この馬もこのグループ。すぐ隣にサンタフェアンバー、その外からフリーコラム、緑の帽子キャッスルゲイル、その後ろ。ここでチェリー K ポイント先頭に変わりました。ここで先頭が入れ替わりました。ダンスパートナーチェリー K ポイント2番手に控えました。ビクトリーウェル3番手。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ダンスパートナー先頭、あと 200m、 ダンスパートナー先頭だ。残り 100m、 後続は大きく離れた。2番手はスピードウィングス、完璧です。圧倒的な強さを見せました。ダンスパートナー1着、2着はスピードウィングス、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。ダンスパートナー、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらアメリカのベルモントパーク競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。バブルトワイニング、これはいいスタートを切りました。キャプテンシュペール、ちょっとタイミングが合いません。メンズエクスクルーシブ前に行きそうです。バブルトワイニング、それに続いています。さらにはアブクバポーロ、2番サニーピクニック、その後ろ。キャプテンシュペール後方からの競馬、先頭に戻りましょう。先手を取ったのはバブルトワイニング、メンズエクスクルーシブ、すぐ後ろ。好位置をキープしています。アブクバポーロ、並んで13番スペシャルサスピション、内からはサニーピクニック、その隣にビクタークーリー、その横にラングフール、ベリークリーク、すぐ後ろ。これはハイペースです。前の馬には厳しい展開です。アブクバポーロ早くも先頭。アブクバポーロ後続を引き離します。2番手はバブルトワイニング、メンズエクスクルーシブ、3番手。さあアブクバポーロ、このまま逃げ切れるかどうか。後続集団も追い上げにかかります。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。アブクマポーロ先頭、残り 200m、 アブクマポーロ先頭だ。リードは1馬身、後続の足色はどうか。ラングフール迫る、やはり強い。アブクマポーロ、アブクマポーロ、アブクマポーロ1着、2着にはどうやらラングフール、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。アブクマポーロ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらアイルランドのカラ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。
スタートしました。アライドフォーシーズ、好スタートを切りました。ボスラシャム、この馬も好スタートを切りました。サファイアヌーベル、前に行きそうです。アルハース、それに続いています。さらにはプラウドリーフ、15番ボスラシャム、その後ろスマートアート、後ろからになりそうです。もう一度先頭から、サファイアヌーベル先手を取りました。カワッチサンライズ、後位をキープ。その外からボスラシャン、緑の帽子プラウドリーフ、その後ろすぐ隣にオペラライト、その外にビーチシスティーナ、黄色の帽子タイムトリリー、その後ろすぐ後ろにセンセーション。では前の方から見てみましょう。アルハース、先手を取りました。さらにはアライドフォーシーズ、緑の帽子プラウドリーフ、その後ろすぐ隣にサファイアヌーベル、カワッチサンライズ、後位をキープ。ビーチシスティーナ、すぐ後ろその隣にタイムトリリー、その横にオペラライト。 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。では前の方から、先手を取ったのはアルハース、すぐ後ろにタイムトリリー、その隣にアライドフォーシーズ。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。先頭は依然としてアルハース、プラウドリーフ、ほとんど差がありません。ボスラシャン3番手、14番カワッチサンライズ、差を詰めてきました。一気に先頭を捉えるか。アルハース、先頭、差はほとんどない。あと 200m、 ボスラシャム伸びてきた。一気に捉えるか。カワチサンライズ、カワチサンライズ、カワチサンライズ、もう一伸び。カワチサンライズ、カワチサンライズ、1着、2着にはどうやらオペラライト。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。カワチサンライズ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらアイルランドのカラ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。大きな出遅れはありませんでした。さあ先行争い、メインウェーブ、前に行きそうです。スクイーク、それに続いています。さらにはコンサートスペイン、12番フレンドリーリボン、その後ろ。前に戻りましょう。先手を取ったのはメインウェーブ、13番シーキングザパール、2番手を追走しています。内からはフレンドリーリボン、コンサートスペイン、そのうちに続いています。その隣にスクイーク、ソリッドガイドブック、そのうちに続いています。内からはチーユースーン、その外からレッドノート、内からはアーバンパス、レベッカシャープ、それに続きます。内からはジュエリーアップル、アイムゲーム、そのうちに続いています。その外にミルカード、これはスローペースになりました。追い込み勢には辛い展開です。先頭に戻りましょう。さあ先頭はまだ15番メインウェーブ、ここで先頭が入れ替わりました。ソリッドガイドブック、メインウェーブ、2番手に控えました。スクイーク、3番手シーキングザパール、これはいい位置につけています。さあ先頭に立ったのはメインウェーブ、メインウェーブ先頭、2番手はキュートベルベット、あと 200m、 先頭はシーキングザパール、残り 100m、 シーキングザパール、先頭、2番手はキュートベルベット、先頭はシーキングザパール、1着でゴール、シーキングザパール1着、2着にはどうやらキュートベルベット、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。シーキングザパール、まさしく日本が世界に誇れる馬です。
こちらアイルランドのカラ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ポンと飛び出したのはジャズスワロー、デアリングハイツ。この馬も好スタートを切りました。タレントジュニア前に行きそうです。インティカブ、それに続いています。さらにはアスタラバド、12番ジャズスワロー、その後ろ前に戻りましょう。デアリングハイツ先手を取りました。その外にジャズスワロー、好位置をキープしています。待機シャトル、その隣にタレントジュニア、その外からクラシックライフ、その後ろからはブランドヒート、その外からデインヒルトリガー、内からはケープアヘッド、グロリアフォース、そのうちに続いています。その外にキャプテンビート、タレントメーカー、そのうちに続いています。ややハイペースといったところでしょうか。これが先行勢にどう影響するか。先頭に戻りましょう。この辺りで先頭が変わりました。ジャズスワロー、アスタラバド、ほとんど差がありません。待機シャトル、これはいい位置につけています。後続も追い上げていきます。さあ先頭はセイスパーキー、残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ここで先頭に立ったクラシックライフ、あと 200m、 先頭はクラシックライフ。待機シャトル先頭です。このまま押し切るか。待機シャトル差し切った。待機シャトル1着、待機シャトル1着、2着にはどうやらセイスパーキー。世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。待機シャトル、まさしく日本が世界に誇れる馬です。馬主、調教師、騎手、全てのホースマンが一度は勝ちたいと夢見るこのレース。実力と、そして強い運がなければこの栄冠は勝ち取れません。日本競馬の最高峰、東京優駿日本ダービー、いよいよ発走です。さあ最後は大外枠のマーベラスタイマー、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。各馬綺麗に揃いました。さあ先行争い、何が行くんでしょうか。ラシアンファンシー、前に行きそうです。ビッグサンデー、それに続いています。さらにはサニーブライアン、12番ステイピール、その後ろマチカネセイコー、後方から、では前の方から。ラシアンファンシー先手を取りました。ステイゴールド、そのうちに続いています。その外にステイピール、オレンジの帽子、ビッグサンデー、その後ろ内からはプリンスグランプリ、並んで8番ラウンドクロケット。この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。1番人気のサニーブライアン、現在先団です。ステイゴールド前走に続いて、ここも連勝なるでしょうか。もう一度先頭から。先手を取ったのはラシアンファンシー、ステイピール、それに続いています。 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。もう一度先頭から。ラシアンファンシー先手を取りました。すぐ後ろにステイピール、オレンジの帽子、ビッグサンデー、その後ろ好位置をキープしていますサニーブライアン、ステイゴールド、そのうちに続いています。
その外にラウンドクロケット、その隣にプリンスグランプリ。この辺りで各馬大欅の向こう側を通過。前はラシアンファンシー、ビッグサンデー、ほとんど差がありません。3番手にサニーブライアン、絶好の手応え。サニーブライアン、これはいい位置につけています。ラシアンファンシー先頭、差はほとんどない。2番手はラシアンファンシー、懸命に追いすがります。やはりサニーブライアン先頭だ。さあ先頭に立ったのはサニーブライアン。残り 200m、 一気に後続がやってきた。サニーブライアン差を広げる。2番手はシルクジャスティス、サニーブライアンゴールイン。サニーブライアン1着、2着にはどうやらシルクジャスティス、サニーブライアン2冠達成。あとは秋の菊花賞のみ。夢の3冠まであと一歩に迫りました。さあいよいよ直線の攻防。さあ先頭に立ったのは防衛コスモス、防衛コスモス先頭。2番手はスケールアーチ、先頭を捉えるか。優勢トップラン伸びてきた。ここから勝負をかける。先頭変わってスケールアーチ、残り 100m、 スケールアーチさらに突き放します。ローゼンカバリー食らいつく。先頭はスケールアーチ、1着でゴールイン。スケールアーチ1着、2着にはどうやらローゼンカバリー、見事に勝ちました。スケールアーチ優勢トップラン敗れました。ようやく3着争いといったところでしょうか。